今回の動画のテーマは平屋。近年人気の平屋の住宅、インスタグラムでも平屋のお家の投稿をよく見かけますよね。今回はその人気な平屋の住宅を建てる上でのメリットと注意点をお伝えしようと思います。平屋のお家を考えていらっしゃる方は特に参考になると思いますよ。メリットと注意点をよく理解し、後悔しないお家作りにしましょう。今回の動画のポイントは4つ。1つ目は平屋の5つのメリット、2つ目は平屋の4つの注意点、3つ目は費用が決まるポイント、最後に4つ目まとめです。では早速1つ目のポイント、平屋の5つのメリットからご紹介していきます。平屋ならではのメリットはたくさんありますが、今回は5つに絞りご紹介していきます。1つ目のメリットは家族とのコミュニケーションが取りやすいです。2階建ての住宅と平屋のお家を比較してみましょう。まず階段が廊下にある2階建ての場合は、子供が家に帰ってきたことに気づきにくいという問題が発生しやすくなります。そのため家族一人一人と顔を合わせない時間が増えてしまう可能性が高まります。しかし平屋であれば家族それぞれの部屋を設けたとしても、同じフロアで生活をしているので顔を合わせる機会は多くなり、コミュニケーションが取りやすくなります。また家族が集まりたくなるような居心地の良いリビング空間を作ると、より家族とのコミュニケーションが図れそうですね。2つ目のメリットは開放的な空間を演出できるです。平屋は2階がないため、お部屋の天井の高さや形状の自由度が高くなります。そのため天井を高くしたり、天井に勾配をつけたりすることができる大きなメリットがあります。いくつか事例をご紹介します。1つ目は天井を高く見せるため、 LDK のうちリビングだけを2段分下げています。またリビングに座ることでダイニングやキッチンとの位置が高く感じられ、遠近法で天井を高く感じられるようになっています。2つ目は勾配天井の高低差を利用しています。勾配天井のうち低い方は一般的なボックス型の室内と同じ天井高になっています。しかし最高点まで空間を取ることで視界が開け、開放的な空間を演出することができます。3つ目は天井の梁を表すことで、梁分の天井を高くし、空間をより広く見せられるようにしています。梁を見せるデザインを好まれるお客様が多いですが、実はデザインに優れているだけでなく、空間をより広く見せるための手法としても優れているんです。3つ目のメリットは自然災害に強いです。建物は高くなればなるほどバランスを保つのが難しくなる特性があります。ブロックやジェンガをイメージしてみてください。高く積み上げれば積み上げるほどバランスを保つのが難しいですよね。バランスが保ちにくいと地震などの自然災害が起こった時に倒壊するリスクが非常に高くなってしまいます。そのため高層マンションなどの高い建物は非常に頑丈に作られているのです。では一般的な住宅の場合はどうでしょう。やはり高層マンション同様、2階建てよりも平屋の方がバランスを保ちやすいです。そのため平屋の住宅は地震で倒壊したり傾いたりするリスクは少なくなります。他にも台風のように建物が傾く要因となる自然災害はあるのですが、平屋の住宅は2階建ての住宅と比べて風を受ける面が小さいため、建物が傾くリスクも低減します。4つ目のメリットは修繕費用を抑えることができるです。平屋は2階建ての住宅と比べると高所での修繕作業が少ないです。高所での作業は足場を組む必要があったり、多くの人手を確保しなくてはいけなかったりします。しかし平屋であれば高所での作業が少ないので、
住宅修繕にかかる費用を削減できるのです。外壁塗装工事を例に2階建ての住宅と平屋の住宅を比較してみましょう。まず外壁塗装工事を行う上で必要となる費用の内訳とその割合をご紹介します。グラフを見てください。外壁塗装工事の見積もりを見ると塗料代、足場代、施工費、利益と分けられます。それぞれ塗料代と足場代が全体の 20% ずつ、施工費と利益が全体の 30% ずつを占めています。そのうち塗料代、足場代、施工費は工事を行う面積の大きさによって金額が異なります。外壁の面積は平屋と2階建てでは2階建ての方が大きくなります。つまり面積の小さい平屋の方が工事をする上でお得なのです。5つ目のメリットはバリアフリーな空間を実現できるです。平屋には階段がありません。またお家の中でも段差が少なくするように設計することも可能です。なぜ段差を少なくするのかというと、小さなお子さんやご年配の方は小さな段差であってもつまずいて転んでしまうことがあり、それがきっかけで大きな怪我に発展するリスクがあります。段差を少なくするというのは怪我のリスクを少なくするためなのです。現時点で住みやすいのはもちろんですが、年齢を重ねてからの住みやすさを考えると非常に大きなメリットと言えるでしょう。続いて2つ目のポイントは平屋の4つの注意点です。平屋の注文住宅は非常に魅力的ですが、建てる際に注意をしないといけないポイントもあります。ここからは平屋の注文住宅を建てる際の注意点について4つご紹介します。まず1つ目の注意点がプライバシーに配慮するです。平屋はワンフロアになるためお部屋同士の距離が近くなりやすいです。そのため音が漏れてしまうことが考えられます。お部屋からの音が聞こえてほしくない、反対に他の部屋からの音が入ってこないようにしたいという場合は、しっかりと防音対策を施す必要があります。また通りに面した窓からリビングが丸見えになってしまい、視線が気になるという場合もあります。そのため外からどう見えるのかをよく考えて設計をしなくてはいけません。例えばよくあるのが窓、縦長の窓は光を取り込みやすい反面、お家の中が丸見えになってしまいます。くつろげるはずのリビングのはずが外からの視線が気になり、くつろぎづらい空間になってしまうこともあります。そんな時は縦長の窓から横長の窓に変更してみましょう。横長の窓を設けることで必要な採光量を確保しながらも外からの視線を塞ぎ、プライバシーを守ることができます。続いて2つ目の注意点が採光を確保するです。平屋は高さが低いため周囲に高い建物があると採光を確保することが難しくなってしまいます。リビングに天窓を設けたり、お家の中心に中庭を置いたりすることで採光の確保がしやすくなるため、こういった工夫を考えてみましょう。続いて3つの注意点が風の通りを考慮しておくです。平屋は立体的に空気を循環させることが難しいです。そのためどうしても空気が室内にこもりがちになってしまいます。設計段階でどのように風が流れるのかをしっかりとイメージしておくことが大切です。最後4つ目の注意点が防犯対策を行うです。平屋は出入りが簡単というメリットがありますが、裏を返すと侵入しやすいというデメリットにもなります。特に長期間お家を開けるときには防犯対策を意識しなくてはいけません。例えば砂利を敷いて誰かが敷地に入ってきた時に気づくことができるようにしたり、防犯用のセンサーライトやカメラを設置することも検討してみてくださいね。
続いて3つ目のポイントは費用が決まるポイントです。平屋の費用は一般的な住宅と同じく延べ床面積や設計プラン、建材費などで決まります。2階建てよりも平屋の方が2階がない分安くなるように思えますが、実は少し違うので注意してください。2階建てと平屋の延べ床面積が同じ場合、平屋の方が価格は高くなりやすいです。基礎や屋根は材料費が多くかかる箇所となっています。この部分の工事面積が大きくなることで建物の価格も高くなってしまいます。そして実は平屋の方が2階建てよりも基礎や屋根の面積が大きいのです。そのため2階建てよりも平屋の方が価格は高くなってしまうのです。しかし先ほども説明したようにメンテナンスにかかるコストが平屋は少ないので、将来的な支出で考えると平屋の方がお得になる場合もあるでしょう。最後にまとめです。平屋は人気が高まっている住宅の一種です。将来的なことを考えると平屋には数多くのメリットがあります。例えば家族間のコミュニケーションが取りやすかったり、開放的な空間を演出しやすかったりとたくさんありましたね。お家作りを考えている方はぜひ今日の動画を参考に平屋の住宅も検討してみてくださいね。以上、最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいなと思った方はいいねとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。